皆さん、こんにちは。日本語教師の鈴木です。今日は N3 の文法の中でも少しわかりにくいなと感じるかもしれない3つについてお話しします。まず1つ目です。何々みたい。いろいろ意味がありますが、今日は2つを紹介します。1つ目はメタファーです。例えば、あの雲、ソフトクリームみたいだね。雲を見てソフトクリームに似ているなと思った時に使います。雲は実際にはソフトクリームではありません。だからみたいを使ってあの雲ソフトクリームみたいだねと言います。二つ目の意味はゲス。例えば今日は頭が痛いです。少し熱もあります。風邪をひいたみたいです。私が見たことや感じたことからこうかもしれません。こう思いますという時に使います。次に何々らしいを勉強しましょう。何々らしい2つの意味を紹介します。例えば皆さん、春はどんなことを想像しますか？春は暖かいですね。春というイメージや期待していることと同じということです。その時に、今日は春らしい天気ですね。二つ目の意味は、客観的な情報、それから証拠に基づいた情報、それをもとに考えた時に使います。例えば、ニュースで明日の天気予報を見ました。ニュースによると、明日は雨らしい。今日の3つ目の文法です。何々っぽい。何か自分が想像したこと、こうであるべきと思ったことと違う場合に使うことが多いです。よくネガティブなニュアンスがあることも多いです。例えば、彼は大人なのにやることは子供っぽい。皆さんは大人といえばどんな人を想像しますか？例えば、マナーがいいとか、自分の感情をコントロールできる。そんな風に考えるかもしれません。でもその時に誰かマナーを守らない人がいたり、すぐに怒ってコミュニケーションが取れなくなったりするとき、彼は大人なのにやることは子供っぽいなと思うかもしれません。では、ニュアンスの違いを見てみましょう。子供みたい、子供らしい、子供っぽい。どんな違いがあるでしょうか？少しシンプルにして、みたい、メタファー、らしい、matches expectations、ぽい、against expectations で考えてみましょう。彼は遊んでいるときは子供みたいです。彼は大人ですが、子供と一緒にとても楽しそうに遊んでいますね。彼は遊んでいるときは子供みたいです。
みんな楽しく遊んでいて子供らしいですね。3人の子供が砂場で裸足になって楽しく遊んでいますね。自分の中の子供のイメージと実際に子供たちがしていることが合っているときに使います。みんな楽しく遊んでいて子供らしいですね。彼の態度は時々子供っぽくて困ります。大人のイメージと実際の態度が違った時に使います。彼の態度は時々子供っぽくて困ります。では、ここでクイズをやってみましょう。高校生の兄は教え方が上手でプロの1、先生みたいです。2、先生らしいです。どちらでしょうか？正解は1、高校生の兄は教え方が上手でプロの先生みたいです。彼はいい大人なのに、やることは1、子供らしいから困ります。2、子供っぽいから困ります。どちらでしょうか？正解は2、彼はいい大人なのに、やることは子供っぽいから困ります。昨日まで寒かったけれど、今日は暖かくて、やっと1、春らしい天気になった。2、春っぽい天気になった。どちらでしょうか？正解は1、昨日まで寒かったけれど、今日は暖かくて、やっと春らしい天気になった。この料理は少し1、油らしいですね。2、油っぽいですね。どちらでしょうか？正解は2、この料理は少し油っぽいですね。この指輪、おもちゃだけど、1、本物みたいに綺麗でしょ？ 2、本物らしいに綺麗でしょ？どちらでしょうか？正解は1、この指輪はおもちゃだけど、本物みたいに綺麗でしょ？彼はスタイルが良くて、まるで1、モデルみたいだ。2、モデルらしいだ。どちらでしょうか？正解は1、彼はスタイルが良くて、まるでモデルみたいだ。
もう学生じゃないんだから、もっと1、社会人らしい言葉遣いをした方がいいよ。2、社会人っぽい言葉遣いをした方がいいよ。どちらでしょうか？正解は1、もう学生じゃないんだから、もっと社会人らしい言葉遣いをした方がいいよ。あの雲、1、ソフトクリームらしい形だね。2、ソフトクリームみたいな形だね。どちらでしょうか？正解は2、あの雲、ソフトクリームみたいな形だね。いかがでしたか？ 100% 完璧じゃなくても大丈夫です。少しずつその言葉のニュアンス、漢字を掴んでいきましょう。今日もあなたの日本語学習を応援しています。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。